ヒグマが女性を3メートルの木の上へ引き上げたいては、皆を驚かせました。余一号を積んでいた女性が空の頃を残し、イエルのように消える事件が発生。潰れた果肉には太い梅属の跡があり、家族は泣き崩れました。阻止も屈強な作業員たちが山で幽霊のように消えたという噂が広まっていた矢先のことでした。怒った隣人たちは凶暴な銃の死行だと確信し、武器を手に地下の岩穴へ向かいました。暗い通路を進むと重い足音が響き、恐怖が襲います。岩の隙間に死む巨大な毛玉と対面した瞬間、人々は驚きで固まってしまいました。この怪物が隠していた真実、気になりませんか？一気に緊張がほぐれる可愛くて驚きのどんでん返しを見たい方は、今すぐ画面を2回タップしてください。